世代で一番の姫様そういう扱い心得てよね。いつもと違う髪型に気が付くこと、そのにちゃんと靴まで見ることいいね。その3、私の一言にはいつも言葉で返事すること、わかったわ、生きてたお水なの、なんとかして。別にわがままなんて言ってないんだから、君に心から思ってほしいの。可愛いって世界で一番の姫様気が付いてて、待たせるなんてなんだよ。私を誰だと思ってるの、もうなんだか甘いものだ。いちごの持ったショートケーキ、こだわり卵のロケにプリン、みんな我慢します。わがままな子だと思わないで、私だってあればできんのなどで後悔するわよ。当然ですだって私は世代